スーパーで売ってたオムライスと、マカロニサラダ、スーパーのお惣菜のマカロニサラダで、このゆで卵と唐揚げと赤ウインナーはオムライスのお弁当のセットですね。でこっちのねハンバーグ、おー、この大きいハンバーグいきます。あ、じわっといかないな。これ本当はね、あの最初煮込みハンバーグにしようかと思ったんですよ。スキレット使ってですけども、そんな暇もないしと思って、もうこうですね、やっぱりちょっと温め足りなかったな、じゅわっとならないな。オムライスの動画の前にね上がってると思うんで、まあもしよろしかったらね、そちらの方の動画もご覧いただければと思いますね。ラーメンのね動画、美味しいラーメン食べてきたんで、オムライスはこんな感じですね。はい、皆さんこんばんは、こんにちは、おはようございます、製麺機です。今日もね宅飲みの準備が整いましたので、早速宅飲みやっていきたいと思います。で今日はちょっとねもう時間なくて、もうね時間なくてでね、オムライス、スーパーのお弁当のオムライス買ってきました。オムライスとあとの卵とか、この唐揚げ、赤ウインナーと、あとこのスパゲッティがついてたセットのお弁当買って、でそれにハンバーグとマカロニサラダ、マカロニサラダはお惣菜で別に買って、ハンバーグも別に買って、セットじゃないです、これは、これ全部でセットじゃなくて、ハンバーグ別に買って、でサラダだけ作りましたもうね、でもうそのままお弁当のままボンって出してもつまんないんで、一応ねワンプレートにしました。ワンプレート、お皿にね盛り付けてワンプレート、ハンバーグ、オムライスとハンバーグのワンプレートみたいな感じにしましたねね、もうそのままねお弁当のまま出してもね味気ないんで、一応盛り付け直しましたね、サラダ作って、今日はねこれで宅飲みやっていきたいと思います。もう時間なくてね、もう本当に申し訳ないです。では飲み物はね、合うかな、男梅サワーのなんか新しいのが売ってて、梅つぶし美味しそうだなと思って買ったんですけど、合わないよなこれには。じゃこれいくか、アップルサイダー、前も飲みましたけども、冬季限定のねキリン特製アップルサイダー、果汁が入ってないね、無果汁ね、無果汁のアップルサイダーのお酒ですね。アルコール度数 9%、アップルサイダーの香りみたいな、アップルジュースみたいな香りがついてるね、そういうお酒ですね。よいしょ。おお、では今日もね皆さん一日お疲れ様でした。お先に失礼していただきたいと思います。じゃあしましょうね、乾杯、いただきます。うん、美味しい、青りんごみたいな、青りんごジュースみたいな、こんな感じ。うん、もうねラーメンのね動画ね撮影してきて、それ編集してたんですよ。もう私ねもう時間ないんで、いつも朝にね動画アップするんで、んでお酒ね飲んでからだと編集酔っ払っちゃってるとね編集できないんで、先に編集してたんですよ。でもうちょっとねその作業もあるし、多分今日はもうなんか作ったりとかできない、する時間ないなと思ってね、これ買ってきてでね晩酌にしてみました。はい、ではねオムライスとハンバーグのワンプレート、こんな感じですね。ここにオムライスね、スーパーで売ってたオムライスと、マカロニサラダ、スーパーのお惣菜のマカロニサラダで、このゆで卵と唐揚げと赤ウインナーは
オムライスのお弁当のセットですね。で、こっちのね、ハンバーグ。おー、この大きいハンバーグ。これがね、ちょっと待ってね、これですね。この、極み焼きのデミグラスハンバーグね。40% オフ178円ね。安いなと思ってね、買っといたんですよ。税込みで193円ね。40% 引き。こういう、ね、日本ハムさんの、こういうやつね。このハンバーグですね。おぉ、結構大きいんですよ。ね。で、この、スパゲッティも、オムライスについてきたスパゲッティで、まあ、トマト自分で切って、でサラダも今回ね作りましたね。意識してね、野菜取らないとね、野菜不足になるんでね。今日はね、お勤め品のコーナーにね、このサニーレタスがね、一株っていうか一袋100円で売ってたんですよ。なんで、あ、これはお買い得だなと思って、でもうサラダね買ってくるよりねお安いんで、で作りました。こんなやつね、まあ、もう本当にもうちぎってね、お水にさらして、あとまあきゅうりと玉ねぎもスライスしてね作っただけです。もう簡単にね。ちょっともう寒いんで、今はね水が冷たいんで手はね結構かじかんで大変でしたけどね。オムライスね、じゃあどうしよう、ハンバーグ食べてみたいんだよな。ハンバーグ、うわー、どうだろう。電子レンジでねレンチンしてきたんですけど、ちょっと温め足りなかったのかな。まあいいや、ちょっと食べてみよう。いきます。あ、じゅわっといかないな。これ本当はね、最初煮込みハンバーグにしようかと思ったんですよ。スキレット使ってですけど、もうそんな暇もないしと思って。おー、こうですね。やっぱりちょっと温め足りなかったな。じゅわっとならないな。肉汁が。でも美味しそう。ああ、映ってない。ああ。よいしょ。よいしょ。こんな感じですね。こんな感じ。おー、でも美味しそう、美味しそう。ね。いただきまーす。やっぱりしっかり湯煎した方が美味しいかもしれない。ちょっとね、中の肉汁がまだ完全に溶け出してないっていうかね、な感じですね。わかるかな。わあ、こんな感じね。湯煎すればね、この中に入ってる肉汁がね、じゅわっとね、するんでしょうけど、ちょっとまだ、あれですね、じゅわっとしてる感じじゃないんで、うん。うん。うまっ。オムライスね、ちょっと待ってね。先に、ちょっと飲んで。あ、これケチャップかけないとダメだな。ではちょっとね、ケチャップ、カゴメさんのハーフケチャップね、これよいしょ。今日はね、ラーメン屋さん行って動画撮影、あ、ちょっと待って、なんだ、動画撮影してきたんで、それ編集してたんですけどね、ラーメン屋さんでね、動画撮影しながらラーメン食べてたらね、お客さんがねカランカランって入ってきて、そしたらそのお客さんがね、私YouTube やってるんですけど動画の撮影してもよろしいですかって来て、と思ってびっくりして、あ、ちょっとね、キリンタンでね、もうねそんなこともあるんだと思って、私がね動画撮影してる最中にね、他の YouTuber の方が動画撮影しにね来て、びっく
くりして本当に。あ、ちょっとまだ入ってた。ちゃんとね、あの撮影許可ね、お店の方にいただいてましたけどね、あの撮影さあのしたいんですけどよろしいですか、ちゃんと撮影許可もっと もらってやってましたけど、あれですね、あのうちはあのカメラを GoPro のカメラを回しながらお店に入って、まあ食券買うなりして、で食券渡すとか注文するときに、あの注文するときに、あのついでにあの動画撮影あのして YouTube にアップしたいんですけども大丈夫ですかって聞いて、いいですよって言ったらまたそのまま続き撮る感じなんですけどね、なんでまあ事後報告みたいな感じになっちゃうんですけど、まあ一応ねお断りしてちゃんとやってるんで、でその方はね一回お店に入ってきて、あのお店の方にあの動画撮影したいんですけどって言って、あのちゃんとあの撮影許可ねいただいて、でもう一回お店の外に出てお店の外に出て、でなんかね二人組の女性民だったのかな、であのお店に入るところからまた撮り直すって感じ、うん、だから先に撮影の許可をいただいてからお店出て、でもうさも今入ってきたみたいな感じでわーみたいな、そんな感じでやってましたけどね、ねえ、いやびっくりして、いやそんなこともあるんだと思って、お店の人にね、もうすごいですねびっくりしましたねって言ったら、もうこんなこと初めてだって言ってましたね、お店の人もね、二人いっぺんにね続けて YouTuber 来てね撮影させてくださいなんてねないっすよね、もうびっくり。この方の動画もね上がったらね見たいんですけどもね、同じお店でねどんな動画になるかね楽しみにしてるんですけどもね、ではじゃあ話長くなっちゃって申し訳ないです。いやーほんとそんなこともあるんだと思ってね、その動画もねうちで撮影した動画もね、多分これの前にも動画上がってると思うんで、このオムライスの動画の前にね上がってると思うんで、まあもしよろしかったらねそちらの方の動画もご覧いただければと思いますね。ラーメンのね動画、美味しいラーメン食べてきたんで、オムライスはこんな感じですね。中に具が入ってないですね、ちょっとこうご飯もあれかな、ケチャップちょっと弱めかな、こうあ見えないか暗くて、具が入ってないですね。じゃあいただきます。うん、うん、ちょっとご飯だけ食べてる、よいしょ、ご飯だけ、うん、もうケチャップの味もほとんどしないね、ちょっと赤くケチャップ色がついたご飯って食べケチャップ感じて食べないとダメだよこれは。うん。でもまあこれだけねいろいろねあるんでね。ハンバーグおかずにしてもねいいしね。うん。じゃあサラダ食べようかな。どうしよう、マヨネーズで食べるかな、たまには。いつもねドレッシングこれ使ってるんですけど、うま塩、たまにはマヨネーズでもいいか、キューピーライト、キューピーライト、よいしょ、動画のあれですね、私もあのね自分でラーメンの動画とかねお店のラーメン屋さんの動画とかね、あの撮影してあげてるんで、他の方のね動画もねよくあの参考にさせていただいたりとかしようと思ってねよく見たりしますけども、もう10人十色っていうか、もう100人100色っていうかね、皆さんそれぞれねあの違いますよね、撮影の仕方とか編集の仕方とか音楽の付け方とかこうテロップの付け方とかね、もうカット割りとかも全部ね皆さん全部あのもうそれぞれ、ね、特徴があるっていうかね、皆さんそれぞれね
考えがあってね、いろいろこうね編集なさってるんだと思うんでね、見てるのも楽しいんですよ。ラーメン自体もね好きなんで、ラーメン自体見るのも好きなんですけど、そういうね編集の方法とか撮影どういう風にしてるのかなとか、うん、何気なく見てるとはあまり気がつかないんですけど、結構ね撮影の方法もいろいろあるんで、うん、そういうのをね想像しながら動画見て、これはどう撮影してるのかなとか、そういう風な見方で見ても楽しいんじゃないかと思いますよ。うん、2人でね、2人で来て、1人がラーメン食べて1人が撮影してるっていうような感じの、ね、動画もね時々あるんでね、どうやって撮ってんのかなと思ってよく考えたら、ラーメン食べてる人がねカメラ持ってないんですよ。よく見ると両手空いてて、片手でお箸持つじゃないですか。でもう片っぽの手が空いてて、でこうカメラアングルとかが変わるんですよ、食べてる最中でも。どうやってんのかなと思ってよく見たら、こうよく見たらっていうかよく考えたら、もう一人撮影する人がいて、その人がこうカメラをこう動かして右に行ったり左に行ったりとかして撮ってるっぽくって、そういう人もいるんだと思って、うん、うちはカメラ3台でやってますね。カメラ3台っていうかデジカメ、今このね撮影してるデジカメ、今これ野菜映ってますけど、このソニーのデジカメ1台と、あと GoPro はカバンのリュックの肩パッドのところにこうクリップで挟んでつけて、それで正面、自分の正面を撮影して、であともう1台はスマホのカメラで、前からっていうか、丼の自分から見て丼の向こう側にカメラをセットして、で自分の方が映るように自分の方にカメラを向けて1台それスマホのカメラで撮って、で3台で撮ってて、でも3台で撮った動画を編集でカットしたりとか繋いだりとかしてやってる感じですね。うん。うん。やっぱりね、1台だとね、撮影、ちょっと待ってね、撮影するときに、撮影のスタートボタンを押し忘れることあるんですよ。カメラの動画撮影のね、赤いポチのボタンついてるじゃないですか、動画の撮影する、あれを押し忘れたまんま食べ始めたりとかするときあるんですよ。だからカメラが3台あれば、1台動画の撮影のスタートボタンを押し忘れても2台のカメラで撮ってるんで、2台で撮れば、それをまたね編集で繋いだりとかすれば1本の動画できるんですけど、1台カメラ1台っきりでもうボタンも押し忘れて食べ始めてたらもう撮れてないじゃないですか。なんでそういうのもあるんで、とりあえず3台あればまあどれか1台は撮れるだろうっていうのもあるんですよ、保険でね。まあ1台取り、スタートボタン1台ね取り押し忘れて、でもう1台はまあバッテリーが切れてるとかそういうトラブルで録画できないとか、でも1台はなんとか動くんで、この1台で撮れば最低限動画撮れるっていう、そういうのもあって3台ね。で3台ちゃんと撮れれば画像をこうね、3台の画像をこう切り替えたりとか繋いだりだとかして、まあ、動画1本編集するっていう、そういう感じでやってるんですよ。うん。
うちの動画のどのラーメン動画の撮影の話とかしてても面白いのかな。いろいろあの撮影とかね、ほんと人それぞれでねありますからね。よいしょ。ほんとどうやって撮ってるんだろうってね、いつもね見てるんですよ、撮影の仕方とか。うん、よいしょ。ハンバーグもう一個、もう一個ってもう一口よっ。音楽とかもね、ちょっと最近なんだろう、人気のある YouTube の動画で人気のある動画、音楽動画用の BGM いろいろ調べて探して、そういうのも使ったりとかして見てますけども、どうでしょうね。うん、いただきます。うん、ご飯食べよう。動画の尺結構もういってるのかな。今日もうこれだけだから、まあちょっと短めの動画でもいいかな。ちょっと長いね、30分ぐらいの動画また何本か上げてたりしたんで。アップルサイダーサワーね。いやー本当にね、で自分が動画撮影してるところに他の YouTuber の方がね動画撮影しに来るなんてないっすよ。もうびっくりして、本当にね。ではどうしよう、もうここで今日は動画晩酌動画の方は締めにして、あとまたゆっくり続き食べて飲んでいこうかな。うん、では今日はね最後までご視聴していただきましてありがとうございます。なんか中途半端な感じになっちゃったかな。うん、まあいいか、なんか話ちょっとペラペラ長く喋ってたんで申し訳ないです。では今日はねこの辺で動画の方は締めにさせていただいて、あとはねゆっくり続き食べて飲んでいきたいと思います。今日も最後までご視聴していただきましてありがとうございました。またね動画編集してアップしたいと思うんでよろしくお願いします。